イエーイ。転がスイッチは考える、組み立てる、試す、直すの4つのプログラミング的考え。つまりプログラミングとはコンピューターに仕事をさせるための命令を考えて順番に書き出し、それをコンピューターに教えてあげることです。このようなプログラミングに必要な考え方が学べます。ジャンプキットのセット内容はこちらになります。秘密道具は時間長々光線。光線を浴びたコースはこんなにぐにゃぐにゃになっちゃった。そしてバイバイ。そしてガリバートンネル。そして空気砲の4種類入っていて、大きいボールもついているよ。秘密道具を通ったとき、どんな動きをするか想像してみてね。今日は何ミッション作ろうかな。どれがいいと思う？逆走ジャンプ。上り坂で落ちたらどうなるの？これめっちゃ面白そう。それなら今回はこの逆走ジャンプ作っていきたいと思います。ミッション4のコースが完成しました。うわー、すっごい不思議なコースになったね。ここに坂があるし、ここにはバイバイの時に2つに分かれてる。なんでコースが2つに分かれてるんだろう。しかも後ろには、ほら見て、ここガリバートンネルもある。しかもスタートすぐそばに空気砲もある。うわー、すごい。ねえねえ、やってみてもいい？よし。お、すごい。空気砲の力ってすごいね。コースを離れて下までドーンっていっちゃったよ。よし、それならもう一回だ。うわー、すごい。今の空気砲もここまでボールが飛んだよ。いけ、ほら、ここまで行ったの見えたかな。しかもここの次はバイバイに注目だよ。こうやってまあいいや、ここから入れさせて、ほら、ボールがこうやってバイバイのところに行ったら、ボールが赤と青の2つに分かれた。すごい。しかもこのガリバートンネルもすごかったよ。この青いちっちゃいボール、これを押すとこのちっちゃいボールから大きいボールに変わったよ。しかも奥のところも切れなく、奥の
ころに大きいボールが入るとちっちゃいボールにまた変わるの。しかも一番すごいところに私気がついちゃったの。みんな気がついたかな。それは見ててね。ゴールの時に注目してよ。いけるかな。あ、もうすぐだった。もうちょっと優しくやらないと。よし。ほら、今見た？ゴールのところにこのゴールする2つのボール、だいたい同じ時間にゴールしたよ。なんでだろう。ほら、時間長々コースはこんなにコースが短くて、こっちのガリバートンネルがある方はこんなにコースが長いのに、どっちも同じ時間の長さ。それでね、私考えてみたんだけど、見て、ここのボコボコに注目して。転がすと、ほら、右左に行くから、その分の時間があるんじゃないかなって。ほら、1、2、やっぱり、ドラえもんのコースは面白いな。言われてくる。